たり俺だ、わかるか。バルト・アンデルスの剣はここにある。だが渡すわけにはいかない。こいつでは君は救われないんだ。だからしばらくの間眠っていてくれ。ミカさんさ、何も別に深い意味じゃなくて一級二級交えようって言ってるだけじゃん。そんなしかと気分悪いな。あんた潰すよ。俺には難しい話はよくわかんないけど、でも感じるよ君の苦しみは。戦おうマクベス。忍びならな、状況や地形を把握して戦いやがれ。お互い同じ動きをしても俺とお前の後ろの壁との距離はお互い違ったんだよ。この世界に降り続いた雨は止んだが、代わりに全てがこの海に没した。全ては一部お前が絶望し歩みを止めたからだ。中1の頃、知的でかっこいいとか騒いでた吉田か。ユリ、どうしたのユリ。それとも同じクラスの前田か。あんなののどこがいいんだよ。まさか矢野。ちょっとは上手くなったのかよ。お前の運動神経の悪さ半端じゃねえからな。何黙ってんだよ。ああ、もしかして感激で声も出ないってやつか。何様だ。こっちは家賃ただになるから引っ立ってやってるんだから。家賃、あ、バラしちゃった。そうでなきゃ誰が好き好んでてめえなんぞに話しかける。誰がこんな怖い部屋に入るってんだよ。暴れるの久しぶりだね。一つ聞くけど、お前人質にとったらクロスのやつをおびき出せる？気持ち悪くなんかねえよ。むしろみんな羨ましがるぜ。怪我してもすぐ戻れんだからさ、元の美少女にな。晴らすなら今しかない。そうすれば僕のファンがみんなアンケートってやつに票を入れてくれる。そんな簡単なものでは。これだけの絵が描けるんだ、漫画。いいじゃないか。僕はいろいろな世界で成功し、本当のカリスマになる。あれあれ、上位って言葉も君たちに使われるんじゃかわいそうだよ。何？知ってるなら話は早いよね。どうする？照れ隠しに人の話をはぐらかす癖、ちっとも変わってねえのな。カイ、なんだよこれ。返すギワン。久々にファイトしてこうぜ。近くにコアかわいい姉ちゃんのいる店があるんだ。バックヤードからいいもの見つけてきた。どうしたこれ。花村、それって。もちろん歯は偽物。お前どっちにする。どっちって。俺は両方ありか。なんだっつんだこいつら。依頼書の相手とは違えようだが、にしても強えなグレイ。お前もな無事か。つかなぜ全裸。癖だ。気づんな。しょうがねえな。俺も我が王の力を借りるとするか。剣族機フォラーズサイカー。マルカル少佐、柔術ですか。お見事ですね。おい、ハメル、ハメル少佐、こいつ、この女を。状況説明をお願いします、マルカル少佐。けどお前には登りしかない。斧だよ。得意なもんが一つだけあって、突破するっきゃないっしょ。貴様、どれだけ多くの人の未来を台無しにすれば気が済むんだ。いや、あれは黒川レイ。レイだと。俺たちのプリズムキングカップを台無しにしただけじゃ飽き足らないか。麦わらのルフィ先輩はいずれこの時代を背負って立つお方、未来の海賊王だべ。俺は見たんだべさ、2年以上も前のこと。写真週刊誌のサタデーが今週発売後にその写真と記事を掲載すると言ってきてる。もちろんこちらとしては交渉の準備をしてはいるが。
恐縮です、マスケンです。突如新生のごとく現れた別府晴彦さん、明彦さん、お二人のご趣味は、なんとセレブリティかつエグゼクティブな。ところで美男子コンテストに参加のご予定は。待ちくたびれていたよ、七海姫。よくぞこの大国主のもとへ一日遅れて帰ってきてくれたね、スイート。期待通りだよ。確かにレース用のスインパーエンジンの開発なんて今すぐ会社の儲けにならない。その技術が市販化されるまでには5年、いや10年以上かかるかもしれない。けれどだからこそ10年後の会社のために必要な投資なんだ。花王会の決定は公演の中止だと伝えたはずだ。逆らえば処分を下す。このステージと共に嵐の木図となるつもりか。わかってるって。来るべき時が来たね、兄さん。俺たち始祖の未来のために。だから僕は決まっていた再就職を蹴ってイリュージョニストとして路上デビューしたんだ。だからどんな判断だ。路上で120万貯めて人体切断マジックの機械を買ったらきっと妻も戻ってきてくれる。名前は音石明だ、19歳。まこのギターは気にしないでくれ。商売の夢はジミヘンとかジェフベックとか言ったよ。クロスユニットシャイニーさんの予想以上に大成功だったんじゃないかな。3組とも素晴らしいパフォーマンスをしたと思うよ。なんてったって俺はお好み焼き屋の息子、キャベツと共に育ってきた生粋の料理人だ。この勝負勝ったな。まあ目立っちゃうよね。でも読者モデルの俺としてはもっとみんなにもおしゃれを楽しんでほしいわけ。そこでセラの着回しセブンデイズ見る？先生なんて魅力的な響きなんだ。オッケー、このインピー先生がとっておきの発明品を用意しちゃうよ。わあはー、それそれ、前向きポジティブ、僕の人生哲学さ。性善説も大好き。ウィザードの人気が落ちたってことか。そうだね。来た来た、ついにやってやったぜ、ザマーミノダウィザード。そうだ、君は姫巫女様のことを調べにここへ来たとか。なぜそれを。豊臣軍の二人から聞いたよ。だから彼らには今我が軍の資料を特別に見せている。はい、クソ、二度とやらんわこんなクソゲー。たぐー、こっちが目の前真っ暗だわ。ったけよ、アイドルはこのまま続けていくよ。あ、一つだけ忠告するけど、アイドルは恋愛禁止。さくやちゃんのお兄さんへの思いは僕の胸の中だけにしまっておくからね。僕だよ、噛まれたろ、クモに。お前もクモになる毒だ。ご紹介に預かりました、僕は結城誠です。よろしくね。よろしくお願いします。え、女の子とどういう風に喋ればいいかわからない。おじさんの食道楽を否定はしないけど、過保護だね。宇宙局の連中は仕事できてるんだ。人間楽しみなんかなくたって死にはしない。ああ、不完全とはいえ何百年ぶりの自分の体です。やっぱりいいものですね。我は弾くガラスの表。ざけんなこら。そりゃこっちのセリフだ。お前らに貸した金は3ヶ月も前に返済期限が切れてんだよ。そんだけ経ちゃ生まれた赤ん坊だって捕まりだってするぞ。